れじゃあ話の続きもう一回いきます。何話してましたっけ？一応ところでそういうところからいよいよ出馬に向けて。そうですね。でそうだ、その政治連盟の役員の仕事をして、はい、議員の方身近に感じてなんかお話しすることが増えて、でふとこの私の今までの自分ではすごく中途半端で、はい、もうコンプレックスだらけの人生の経験といってもいわゆるキャリアを積んだっていうのはないわけじゃないですか。そういったあらゆる中途半端なことがもしかして政治の世界だったら活かせるのかなってちょっと思ったんですよ。ただ政治の世界だったらいわゆる今から私が名だたる大企業に入れてくださいって言っても、いやもうあなた定年退職に近い年齢ですよって言われちゃうんですけど、そういうところだったら政治の世界だったら、一応年齢制限ないので、もしかして今からでもできるのかなって思ったんですが、ただいかんせんやっぱりちょっと遠く感じていて、それは思っただけ、冗談でよく友達なんかに「あとは議員にでもなるしかないかね」なんていう話をして、ああかって笑っていたのがその時はそんな感じでしたけどね。いやでもやっぱりすごいと思うんですよ。私なんかからさ、一回子供さんもいらっしゃって、送り迎えしてから、やっぱりじゃあいきなりなんかもう一回大企業とかじゃなくて、いや選挙出ますってかなり敷居高いと思うんです、自分がその身だったら。だから逆にそうでもないっていうか、言い方として適切か分かんないんですけど、もう失うものは何もないわけですよ、社会的に何も持ってないので、何のキャリアもないし、学校までは一応出たけど、その後何にもその人に誇れるようなキャリアもないし、その仕事って言っても自分でやってるだけだったので、どっかお勤めしてたわけでもないし、安定した仕事で収入が確保してできたわけでもないので、何も失うものがないので、たまたまうちは、夫も子供もそういうことに無関心というか、やりたきゃやればみたいな、自由な家庭なんですよね。で母も、今ちょっともうあんまり分かってないかもしれないけど、割と自由な人だったので、なんかやりたければどうぞみたいなそういう環境だから、私にとってはあんまり敷居は高くなかったっていうか。いや、すごいです。いや全然すごくないんですよ。ただやり始めてからはちょっとこれは失敗したかなとは思いましたね。その選挙に向けて、やっぱりちょっと思った以上になんていうか、どうしたらいいか分かんないことがいっぱいありました。取材の時選挙須藤さんが助けてくれた話、非常に面白かったんで、ちょっと喋ってもらえたら。わかりました。須藤さんというのは立憲民主党の神奈川県議をされている方なんですけども、スラッとした青年議員なんですが、須藤さんにですね、実は選挙期間が3月の末頃から4月の頭1週目までで、確か4月の8日ぐらいが投票日だったと思うんですが、ちょうどですね、息子の入学式がその選挙のいわゆる期間中にあったので、私は入学式には絶対出ると決めてたので、申し訳ないです、その間はいわゆる凱旋会に乗れないので、どなたかお願いできませんかっていうことでちょっと須藤さんに聞いたら、須藤さんのところがちょっと選挙がなかったんですよね。選挙に出る方が少なかったので、選挙がなかったんで、早くも当選というか議員になることが確定してるので、お時間があるということで、じゃあ僕行きますって言ってくださって、で私の代わりに3時間ぐらいかな、4時間かな、そのくらい麻生くじをぐるぐる回ってくださって、で須藤さんってすごく好青年で、パッと見上品なお坊ちゃま系なんですけども、実は私は聞いてないんですが、すごい演説がすごいとかってものすごいんだって、どうすごいんですかって言っても皆さん教えてくれないんですけど、いやとにかくすごいんだよみたいな感じで、すごい迫力があったらしくて、私も見たかったです。いや、そうですね。ちょっと皆さんこれちょっと押さえておいてください。ちょっと見れる時があったらちょっと取材で移してこようと思います。本当にぜひ。私も須藤さん普通にお話ししてる時しか知らなくて、ちょっと離れてるのでその活動の様子は見たことがないので、ちょっと須藤さんからは想像できないんですよね。もうスマートな方なんでね。そうですよね。本当にもう好青年というかなんで、そんなにすごいんですかって言ったら、いやすごいんだよって。
須藤さんなんか紳士服の CM とか出てそうなんですよね。あの感じですよね。スラッとね、かっこよくて。いやそうなんです。なんかなった時結構いろいろ面白い経緯がありました。でやっぱりということはもうなって最初の年にもうコロナウイルスとかこういう問題がある時に就任されたっていうこと。そうですね。19年の5月3日から議員の任期が始まったので、はい、その年ではないけど、明けてすぐ今コロナですよね。ですよね。いやなんかそれまたすごいなんか劇的っていうか震災の時にそうやってちょっとやってみようかなって思ってでいざ当選したらもうコロナウイルスってなんかすごいなってでやっぱり打ち合わせしてどれが一番大きいテーマかなって思った時に300億円の税収減とか、ちょっとって思ったんですよ。川崎市の人口って大体日本の100分の1ぐらいじゃないですか。そうですね。だからもう100倍したらと思って、そんな何兆円とかになるような分の税金がなくなるっていうと、ちょっと想像つかない凄さがあるなと思って。そうですね。正確に言うと、それは予測で、で300億円の収支不足が見込まれているので、その税収自体は多分200億とかそのぐらいの減なんですよ。あと100ぐらいは国や県から入ってくるお金もあるので、はい、なので税収の不足自体はもうちょっと少ないんですが、ただやっぱり100億円単位の減収が認められているので、そうなんですよね。だから今ちょうど来年度の予算編成をしている最中だと思うんですが、やっぱり大きくカットされるものとか出てくるんじゃないかなっていうところで、国の方もね今ちょうど医療費を上げるとか介護保険を上げるとかいう話もあるし、国も地方も今後ちょっと先行きが見えないですよね。ですよね。いややっぱりそれぐらいお金がないってなるとやっぱり国だったら国債をずっと出し続けてる状態でやっぱり自己資本っていうか、会社で言ったら自己資本の比率がどんどん下がってるわけですよね。川崎市もやっぱりなんかそういう感じになってっちゃうのかなと思って、鈴木さんだったら、例えば今年はそれぐらいマイナスになって、だから来年以降はこうやって成長していけば返済できるっていうのがどんどんちょっと右肩上がりの度合いがやっぱり強まらなきゃ返済していけないっていうか、別な話死体を出してるわけにはいかないし、税金を増やしちゃったりとか払えないとか払えないってやっぱり辛くなっていくんで、なんかこうしたいっていうのなんかありますか？なかなかその財政が難しいところもあるんですけど、川崎市はその司祭の召喚が来た時のために減債基金っていうのを持っているんですよね。そのストックを持っているので、それがあるので、それを使えばいいっていう方と、いやそれはやっぱりその司祭の召喚の時のために取っておかなきゃダメなんだっていう考えと、結構対立しているところがあって、だからどうなんでしょうね。今まで従来の考えでいけばやっぱりその返すべきものは取っておかなきゃっていうのはあるんですけど、非常時ですからね、その辺もちょっと難しい。なんとも私がこうしたいっていうほど簡単なものではないので、ちょっと軽々には申し上げられないんですが、なかなかね、これから半年どうなるかですよね。そうですよね。でちょっと戻って経済も戻って感染もなんていうんですかね、少し落ち着いてある程度パターン化されて対応ができるようになれば、大丈夫なのかなって気もしますけど、例えばこれで冬場になってその感染してその重症の方が増えるとか、そういった事態になったらまたちょっとそれはそれで緊急事態宣言とかまた経済が止まるようなことになると、ちょっとその今までの考えと全く違った対策を打つ勇気が国や地方にあるか、まず国なのかもしれないですね。そうなると、そうだと思います。ちょっと残念ながらちょっと市のレベルではどうできない部分があります。で川崎市に限って言うと今まで川崎市は地方交付税の交付団体というので、地方交付税っていうのは国から降りてくるお金があるんですが、川崎市はお金持ってるっていうふうに認定されていて、でその交付団体で地方交付税って入ってきてなかったんですが、
来年度はもう税収が減ることが見込まれていて、多分交付団体になるんじゃないかっていうことで、そういう意味で交付団体になるっていうのはお金がなくなるっていうふうに聞くと良くないみたいなんですが、国から入ってくるお金は増えるんじゃないかと。ただ、全体のその収支がどうなるかっていうことと、だから万歳っていうふうに単純に言えるような状態では、川崎市だけがそのお金がなくなったんならいいですけど、そのコロナで国全体がこう下がってるとなると、果たしてこの先どうなるかっていうのは本当に予測ができないので、そういう意味ではやっぱり今までと同じ政治じゃダメなんだろうなっていうのは思います。そうですね。はい。どうしても行政って行政は前例を踏襲するんですよね。ずっとそれが悪いわけじゃないし、行政は法律に縛られているので、どうしても法で決まっていること、つまり前からの続いていることを割とこうやり続けるっていうところがあるんですが、ちょっとこの状況だとこの先は今までの考えを当てはめて解決することっていうのはほとんどなくなってくるんじゃないかなって今すごい心配がしています。ですよね。そうなんですよ。震災の後と比べたら、後っていうのは物とか人が蘇ってくれば事業をやってったりできるんですよね。今回はちょっとそういう感じじゃないじゃないですか。ちょっと流行ってくるとやっぱりもう仕事はもうやってもみんな具合悪くて倒れちゃってしょうがないんで、すごく難しいところに来ましたね。ですね。で、人もこう集めにくいし、集まりにくいし、私今日、新百合ヶ丘の駅まで車で来たんですけど、いつも駅の周辺の駐車場って今日土曜日ですよね。ですごく混んでるんですよ。で、止められなくて満車だったりすることが多かったのに、今日すごくいい出入りに楽な場所がガラガラと空いてたんですよ。だからやっぱり人の出が減ってるのかなっていうのは思って。そうですよね。そうなんです。いそうなのにいないんですよね。そうなんですよ。で、夜なんか特に新百合ヶ丘なんてもう全然人いないですからね。いないですよね。あれなんでだろうって思って。そうなんですよ。びっくりしちゃったんですよ。だからやっぱり飲食とか夜お店開けたりイベントやったりっていう方は、イベントもやりづらいし、お店もやっぱ人が来ないと思うんですよね。そうなんです。まさに私はイベントを主催している側としては非常にそれ身につまされる。そうですよね。できても人数絞らなきゃいけないとなると採算取れないじゃないですか。だからちょっとその辺ではもう本当先がよくわからないですよね。だから同じように多分やっていこうとか元に戻そうっていう発想だと全然マイナスな感じになっちゃっていて、発想を変えるしかないんですけど、じゃあ長期的にどう変えるのっていうのは難しいところですね。そうです。やっぱりそれでうちらもちょっとコロナウイルスが流行った後に暇ができちゃったもんですから、やっぱりなんか黙ってないで、やっぱり政治に対してやっぱり民間ではこういうニーズがあるっていうのを発信していかないと、相当今考え方ってガラッと変わるんじゃないかなと思って。そう思います。だから本当に巷の声というか一人一人の声をでも全員の声に 100% 答えるのって政治って悲しいから無理なんですよね。ですよね。そうなんですよ。でも皆さん一人一人言うことは違うし、年代立場によって思うところも違うので、全部に 100% 答えられないけど、でもまずは聞かないと。で、私は政治はやっぱりもちろん民主主義多数決なんですが、声の大きい多数派の方じゃなくて弱い人、で声がなかなか通らない人のところに働きかけることができるのが政治の役割だと思っているので、そういうところがますます聞こえにくくなっちゃうんですよね。いや、そうですよね。だからそれはすごく心配というか、だからといって例えば私が全部訪ねていくっていうの訪ねることもちょっと今人によってはなんで来んのみたいな感じになっちゃうんですよね。だから難しいですよね。そうです。非常になんですかね、机上の空論的に組み上げて、なんかやってなきゃいけないみたいな難しさっていうか、本当だったらあってニーズ聞いてじゃあ出していきましょうっていうものが出せないんですよね。そうなんですよ。だからそれはやっぱり何らかの形で取っていくことを知っていかないと、例えば去年の今頃もうちょっと前かなだったら議員になって今1年目で
本当にもう夏なんかお祭りだらけだしイベントだらけでもう休む暇なかったんですよ。ですよね。本当にそれでこの後年末はその年末のいろんな集いとか、あとお正月になると合宿交換会といっておめでとうございますみたいな会が朝奥から何からもういっぱいいろんなとこであって、もうしょっちゅうなんかおめでとうございますって言って挨拶してこうお酒ついで失礼しますっていうのをやってたのが今年もほぼないですかそうですね。この後もずっとない感じですね。はい。なのでもう中止のお知らせがもう封筒が来ると中止のお知らせなのでほとんどないと思いますね。うちの兄貴とかがやっぱりここでまさしく福島祭りが初回ぐらいからいた顔ぶれなので、今年ないっていうのはちょっとそうですよね。でも確かに体弱い子が多いと難しいんですね。福島祭りは選挙に出る前の年だから去年は議員として行きましたけど、一昨年ももう公認が決まるからってことで少し活動しなさいって言って、福島祭り来たんですよ。だからそれがなくなっちゃうんだっていやびっくりですね。あれやっぱり相当大きいイベントなんで、あれがなくなるっていうのはちょっと、あれを大きくしていった過程も私は多分見てるので。最初は出る人少なかったのかなってまたない。そうですよね。行政書士会も毎年参加してたので、そうなんですよ。だからまたできるようになればね復活するのかなと思いますけど、その間にそのいろんな団体の方もどうなるかっていうのがありますし、いろんな活動が継続しづらくなったっていう話は結構聞くんですよね。やっぱり集まらなくなってだんだん離れてしまってて、でご高齢の方なんかはちょっとそれで具合悪くなっちゃったりとか、連絡が取りづらくなっちゃったりとか、若い方だとオンラインとか、他の手段も一応ありますけど、なかなかその全世代的にオンラインってわけにはやっぱりいかないですか。ですよね。どうしては年配の方とかはちょっとなんか手が伸びない。ちょうどうちの番組もこれは私が麻生区にいるからっていうことがあるんですけど、麻生区っていうとなんかついつい川崎市で北部っていう多摩区とか北部なんですけど、割と裕福って見られちゃって、こうやって税収が減ってる時にやっぱり当然北部に北部でうちなんか決して豊かとは言えない家なんですけど、なかなかコミュニティとしてのつながりがちょっと薄いなっていうことがいろいろ、福祉とか障害ある人でもいいですし、介護の人がいてもそうなんですけど、肝心の時のヘルプがなかなか通っていきにくい街の組み合わせっていうかありまして、本当は話していかなきゃいけない部分がすごくある中で、やっぱりコロナがあるからちょっとなんかそんなに集まれないよってなると、1年1年結構そういう問題を引きずったまま伸ばしていかなきゃいけないって難しいなって思って、それでこうやってちょっと鈴木さんを囲んで一緒にお話ししていくっていう機会をちょっとこれから作ろうっていうはい、ぜひお願いします。本当そうなんですよ。こっちもやっぱりいろいろ1回でまとめて集まってこうですって出すのやっていかないと、なんか本当に待っててみんなでずるずるずるって言っちゃうとまずいんで、なんかそうなんですよ。そうですね。やっぱりそういうことはやっていかないと、今までも割と麻生区ってちょっと小綺麗にまとまっていて、困ってない方は自分で解決しちゃうからいいのよっていうところもありますし、うちの近所なんかもうあんまりお付き合いない、顔は知ってますけど、そんな踏み込んだお付き合いとかやっぱない、もう30年近く住んでますけどないんですよね。そんなような感じが全般的に、私はこの息子がいるので、その大好きな息子がいるので大好きな息子のママ友なんかがいるんで一応地域には知り合いますけど、ご近所付き合いっていうのはあんまりないですからね。ないですよね。うちの団地もあくまでも団地で一緒に育った友達が上がってきたから知ってるみたいな、同じ小学校だよねみたいなあれがあるんですけど、基本的には親同士の時はそんなのなかったんですよ。本当に地方から出てきて会社行ってベッドタウンで買ったからとりあえず週末は寝てますみたいな。そうですね。そうですよね。くたくたというか、地域でまでねまた何かやるっていう気力ないですっていう感じだった。ただ今になると麻生区今市の施策でいうと、その市民文化局がやってるコミュニティの施策があって、ちょっと賛否両論あるんですが、コミュニティ作りっていうのは今すごく力入れてるんですよ。で麻生区はそういう
市民団体というかいろんな活動されてる方結構いて、防災ですとか、いろんな面で子育てとかいろんな面で民間の本当に方がボランティアでいろんなことやってるんですよね。ただそこはそのやってる方の中ではすごく盛り上がってるけど、なかなかその一般に広がっていかないというか知られてないので。そうですよね。なんですよ。こうなっていかないですよね。もったいないんですよね。すごくだってボランティアですよ。だからなかなかできないのにやってらっしゃるけど皆さん知らないので、そういうのを広げていくっていうのも一つの仕事かなと思いますけど。私も今Facebook でフラッと遊ぶっていうページ作ったら、やっぱりそういうのって今なんとなくみんな自分のお仕事の話がメインなんですけど、なんか困りごととかも全然むしろ書いてもらって、なんか共有しやすくとか、あともう本当にボランティアの話でやってることってやっぱりこうなってもらわないといけないとか、この間そうですね、白山の小学校の跡地のあれ見た時、うわ懐かしいとか思って、野球とかで行きましたよ。なんか行きました。そうか。そうなんです。今あんな感じなんだって思って。そうですよね。我々ぐらいの世代になるとやっぱ学校同士は知ってるんで懐かしいって感じなんですよ。団体さんは知らなくても懐かしいから行ってみようかなみたいな。そうですね。なんかなるべくそういう情報は共有できたらいいな。そうですよね。だから私も本当に一市民でまだ大好きな息子がいなかった生まれてなかった頃には全然地域の情報とか興味もないし見もしないで何にも知らなかったんですよね。だから今ちょっと皆さん多分在宅勤務なんかも増えて地域に嫌でも興味持たなきゃいけなくなってきたと思うんですよ。だから今発信していくことして見ていただけることをチャンスとしてはあるんじゃないかなと思います。ですよね。そういう意味では私ピンチをチャンスにっていうのは嫌いなんですけど、でもちょっとそういう気があるかな。ちょっとだけあんまりあれ言うのってなんか行き過ぎたプラス思考って私嫌いなんですよ。わかります。辛いじゃないですか。そんないつも元気で明るくできないので、嫌な時とか落ちた時は落ちていいじゃんって思うので。なんかそれが逆に距離感縮めてる部分がありますよね。私もなんか根やかな方だってみんな言ってますけど、でもなんか無理して明るくってことって思わないので、結構家とか小学校行って騒いでるとテンション下がるのはちょっと自分が辛いんで、あくまでも自分のためによいしょってやってるだけなので、なんか無理してこうってなんか違うんですよね。辛いところも知ってるから、じゃあなんか楽しいとやってこうやみたいな、なんかそういう感じで友達とずっとやってたんで、なんかそうなんですよ。私もそういう。ありがとうございます。なのでピンチをチャンスにするわけじゃないんですが、ピンチはピンチなんですよね。そうですね。そうなんですよ。だからピンチはピンチと認めつつ、でもなんかちょっとでも良くなればいいなっていう感じです。ピンチだって認めるところから強くなれる。そうですね。竹の節とかと一緒ですね。なんか食らってポンって硬くなってる。そう思います。そんなわけで皆さんもこうやって集まりやってるんで、家族以外の人も全然大歓迎なんですけど、なんかこういうことがあってほしいとかっていうのがあったら、いろいろ番組とかチャンネル宛てに送ってもらえたら、またそれをテーマにして話し合っていこうと思います。どうも今日はありがとうございます。こちらこそありがとうございました。なんか終わった時に晴れてくるっていう。そうですね。すごい眩しい日差しが眩しい感じで。でもなんか活動もこうやって日が差してくるという。初め暗くても日が差すことを信じて頑張りたいと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。では皆さんまた次回。